い、どうも、ラギです。それではアンジュさん、マスイさん、シュラメさん、本日はよろしくお願いします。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 というわけで、今回の企画は武器で当てろ原神新強螺旋クイズ、こちらやっていきましょう。はい。うおー、螺旋。おーおー、うちの人気シリーズの一つですね。ツイッターの方で新強螺旋12層星9で攻略したパーティー編成を募集してきたので、そちらの8人のうち4人を武器だけで当てていただこうかなと思います。ただし完全に武器だけだとちょっと難易度が高すぎるので、各1問1キャラまでヒントとして元素を出します。なので、そちらのヒントを見ながらキャラクターを当てていただければなと思います。いはい、ポイントに関しては1キャラ当てるごとに1ポイント、4キャラ全員当てることができれば、ボーナス1ポイント加算されて5ポイント獲得となります。では順番に1問目からやっていきましょう。では1問目がこちらです。前半がリオセツリ、神里彩香、レイラ、ミカ、そして後半がやりキャラ、片手剣っていった感じですね。星音武器に関しては武器名もお伝えします。2人目の槍が清風槍、3人目が武格、1人目と4人目に関しては星5槍、そして星5片手剣となってます。誰一つヒントとして元素を出しましょう。4人目の片手剣キャラ、こちら炎元素キャラになります。炎元素キャラ、まあ、じゃあまあ、槍が分かんない。2番目の誰がいる？キャラ図鑑見て語りかけてくる人いるかな。私だって槍で前これやった時、この並び方でやっぱ最初はアタッカーを持ってくるみたいな、こう心理戦が。あ、そうですね、並びも結構大事ですね。槍は、どうだろうな、これかな。なんか上のこの編成で言ってるのを深読みしてもいいか。あーなるほど、これを深読みしようか。そういうあれがあるかもしれない。でもな、ああ、それでは皆さん、ちょっと待って、全然かけてない。ちょっと待ってください。私は整いました。整いました。いや、そりゃないか。なんでこの編成かは分かんないけど、もうこれでしご槍いや、もうあ変な声、絶対違う。いや、ここに今この人入れるかな。よろしいでしょうか。はいはい、はい、それでは回答の方お願いします。せーの、アンジェさん、ライデン勝利シャンリンベネット、マスイさん、ライデン勝利シャンリンベネット、一緒。シャラミさん、フータオ勝利ライデンベネットということで、アンジェさんとマスイさんが同じですね。一緒だ。うわー、じゃあ違うんだろうな。シャラミさんだけ、まあ、メインアタッカーだけど。メインアタッカーでは正解の方発表したいと思います。こちらです。フータオトーマシャンリンベネットですね。しかもマスイさんの言ってたあれが合ってるかもしれない。そういうことです。上の4人の元素って、いやそういうことか。いや俺ね、統一元素は氷で攻めてると思ったんよ。あーなるほど、あーなるほど。そうなんだけど、普通に槍足らんなと思って、あ、もうさすがにライデンぐらいは連れてっとるなと思って。いやそう、上が氷染めで下がモノパイロですね。なるほどね。うわー、やらかしちゃう。これいや惜しかった。読みはだいぶ鋭かった。あー泣いちゃったこれだったら確かに爆発もあるな。2か。シャンリンの爆発もあらない問題もね、炎を4いれば余裕ですよ。なかなか面白い編成でクリアしてる人もいますね。なるほどな。ではお次の問題いきます。前半星5放棄、星5放棄だけ、後半星5体験、星5片手剣です。22で攻略してますね。え、これは両方当てろってことですか？前半も後半も。あ、そうですね、全員当ててください。2人だけなので前半も後半も。あ、一つヒントの元素を出しましょう。星5の体験は炎元素です。あ、分かったかも。星5の体験は炎元素。星5の体験武器を持ってるのは炎元素キャラです。前半がちょっと分かりづれーなー。体験炎元素でこと的に。ダメだな、なんか上一人でも良さそうだなみたいな人が出てくるな。いや、なんか今それなんですよ。二人もいるか。一人でよくない。まあ、22でクリアしてるっていうのは結構すごいですね。星9ですからね。でもこういう問題って大抵ちょっとおかしいやつらが多いからちょっと あれ違う方向で考えないといけないよね。おかしいやつらが。あ、でもなんか悩みすぎた。多分こんがらってきたな。放棄多分 OK。 この人多分 OK。 あ、ちょっと待ってください。私が、いやマジこういう時螺旋を適当にやってるとダメだな。さあそれでは回答の方お願いします。せーの、はい、アンジェさん、前半がヌビレット白術、後半がディシアフリーナ、マスイさん、前半がヌビレットココミ、後半がディルックユクアキ、シラミさん、前半がヌビレットヤイメコ、後半がディルックベネットということで、さあそれでは正解の方こちらです。
ヌビレット白術ディシア・ブリーナということで、よっしゃ、アンジュさんパーフェクト、お見事やったぜこれは無事いいわ、すごい、逆にすごい、アンジュさんが、そう、2人目のね、ほうきキャラが結構むずかったね、これは。最初ここ見置いてた、私最初ここ見置いてた、いや違えろと思った、こういう時はこれはもう賭けっすよ、ただの鋭いすごい、これは天才だ。ミレットに関してはね、短期でどうでもなりますからね。そうなんですよ、だからもう火力上げに行ったか元素補充で行ったか回復で行ったかめっちゃ悩みました。何でもいける、何でもいけるいやでもここでパーフェクト取ってもすごいですね。いや体験、そのディシアはさ、フリーダのおかげで蒸発を起こせるようになったんですよ、ようやく。そう、それで あ全然ありえるなと思って、ディリックだったらあれ、まあ、イエランとかでいいんじゃないかなと思ったので、だったらあーじゃあそういうことだなと思って。確かに最新新版ですね、結構。ちょっと私古いしおかしかったし、と時代があるんだこれにも。はい、それではお次の問題いきたいと思います、はい、お次こちらです。前半がイエラン行く秋カズハココミ、後半が星子槍祭礼放棄星子片手剣星子放棄です。逆に皆さん一つ元素好きなところ開けていいですよ。あー、これ我々に託されるやつ。はい、相談して決めてください。どこ開けますメインアタッカーか、ほうきニコンとこかかな、うん、ならうん、さあどこ開けましょう。どこ開けますメインアタッカー分かったらなんか分かりそうだけどな。そう、いやこれむずいなどこ開けるべきか。星子片手剣聞きたいかもな。星子片手剣、皆さんよろしいですか。何でもいいですよ、うん、全然大丈夫です。はい、星子片手剣ですね。3人目の星子片手剣は水元素です。あー、でもほぼ決まりちゃうんだと、これも上と被ってないよな。あぶねー、どっか誰かさんみたいな間違いするとか。いやそれやりがやってしまいがち。では回答の方準備よろしいでしょうか。はいはい、はいはい、それでは回答の方お願いします。せーの、アンジェさん、セノ、ナヒーラ、フリーナ、白術。マスイさん、セノ、ナヒーラ、フリーナ、白術。シラナミさん、セノ、ナヒーラ、フリーナ、白術ということで全員一緒ですね。あー一緒だ。あ、まあ、これでしょ、さすがに。もうこれじゃないかなと。では正解こちらです。ルノ、ナヒーラ、フリーナ、白術、お見事。すごい。いや、今話題の最強パーティーですね。何でしたっけ、なんとかジエンド、なんとかかんとかごと。こんな中二病みたいな名前ついてんのこのパーティー。聞いたことあるぞ。なんか今 X でなんか見かけたよ。なんか話題になっておりますね、これは。なんかキャラクターの名前が長いからさ、略すじゃん、王城夜行とか、とんでもなく長くなってんだよなと思ってもうそれキャラクターの言った方が早いでしょ。早い背の泣き振り白とか言った方が早いそんな中二病ネームになってたの。超絶中二病の名前ついてますね、このパーティー。それで見た気がします。これは初耳。これは全員5ポイントですね。いや、お見事、まあ、新しいテンプレパーティーの一つとして台頭してきましたからね、はい、これはこれはな、神格万神みたいに全員星5で敷居高いな、ちょっと敷居高いのではお次の問題いきたいと思います。前半がナヒーラ・ニーロー・イエラン・白術、後半が星子弓祭礼体験原木刀アンドルの渡し森ということで、原木刀、原木刀ってどういう効果だったっけなんだこのサンドルの渡し盛り持ってるやつ。ああ、1キャラだけヒントを出しましょう。星子弓、炎元素キャラです。星子弓は炎元素。あ、じゃあなるほど。ってなるともうそうよね。はい、 OK です。ちょっと待ってくださいね。でも持たせるのかなまあそうなっちゃうか。なんかパーティーはすっと感じる、そこに武器を当てはめようとするとなんか あって原木刀の効果マジでわかんないやばい星子武器ばっか使ってるからそもそも使わないもん今ちょっと調べたら、燃焼まあ、激化とかそれぞれ あの草元素が絡む反応を起こすとキャラクターの種類に最大10秒継続する、はい、なんかこの有識の刃を生成する。あ、はいはいはい、元素熟知が上がる感じですね。なるほど、ありがとうございます。と見た後に考えるとちょっとでもそれこれ入れるかなってなっちゃうな今原木刀でもそれこれ使うことあるかな。そうかな普通にきつそうなんだよな、ちょっと。もう原木刀が邪魔してんだよないやそれなんです。原木刀が邪魔してんだよな
はい、それでは皆さん準備の方よろしいでしょうか。はい、これ違うと思うけど、まあいいか。回答の方お願いします、はい、せーの。アンジェさん、リネ、ディシア、ジン、ベネット。マスイさん、リネ、ディシア、ベネット、フリーナ。セラミさん、リネ、ディシア、リネット、フリーナ、ということで、ね、みんな似てるようで若干ちゃう。違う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 。マスイさんの答え最初考えてたけど、原木と。いや、そう、じゃあ回復どうなんやろうな。いや、確かにきついよな。正解は、はい、リネ、ディシア、ベネット、フリーナです。なんで。うおー、来た。うわー、やばい。うおマスイさんパーフェクト、お見事。来た。まあ、リネの受賞とベネットの回復で、まあ、なんとかテンションを上げようって感じかな。おそらく。さすが多様性の申し子や。ちなみに原木刀とベネットはめっちゃ相性いいですよ。あ、そうなんですね。うん、おそうだね。原木刀って言われたらベネットの印象がすごい強い、うん。へぇ、そうそう。基礎攻撃力高くて、元素チャージ効率持ってる数少ない武器なので。そうなんですね。使ったこともないし、全然見たことなかったから。そう。なんだ、粒子さえしてねえよ。原木刀といえばベネットっていうぐらい、まあ、割と使われている組み合わせがありますね。あ、なるほどな。ベネット自体あんまり使ってなかったから、ここまで。いや、ワンチャンね、ヨイミヤの可能性もあるからって思ったんだよな。最後行く秋ベネットで、そうそこもめっちゃ迷った。そうね、星5炎弓っていうだけだとね、選択肢が2人いますからね、うん、はい、それではお次最終問題でいきましょう。前半が星5ほうき、星5片手剣、最大の片手剣、星5弓で、後半がナヒーラ・ライデン・ベネット勝利って感じですね。前半だもんね。前半の話、ね、じゃあ最終問題なので好きなところ一つ開けていいですよ。いや、もうなくてもいけるか。でもなくてもいけるか、みんなならなんか変なプレッシャーかけてきますね。なんかね。なんかかけてきますね。まあ、最終問題なのでパーフェクトしたらボーナスプラス2点、6点にしましょう。星5弓、いや、でも前半、でもいや、俺は男の勝負仕掛ける。こんなわけないよな。そんなわけないんだよ。そんなわけない、そんなわけない。そんなわけないことないかもしれないですよ、白波さん。そんなことないよな。何しに来たんだ。何しに来たんだ。いや、本当にいないか。ちなみにさん、うちの中も恒例行事になりつつあるんですけど、はい、あのアンポンタンな答え回答するとそれで螺旋挑まないといけなくなりますからね。やばい、慎重に。マジさん、ちゃんとこの前責任取って、責任取ってちゃんと有言実行したんで。あんまりアンポンタンな回答すると、水進行と水進行ディシアシャンリーなんだっけ。ルミレットっすね。いや、あれでもちゃんとリリカだったパーティー編成だから。水進行っつって。いや、シャナリの前にリにかなったパーティー出せないからな、ちゃんと。いつも多様性の外にいるからも。で、今ガチでね、水主人公入れようかどうか迷ったところまであったよ、今。でもね、絶対それはねえだろうと思って。また飾られてるじゃん。だわけねえなと思って。いや、ちょっと待って、この人入れたら、とんちきすぎないか、ちょっと待って。なんかこの、ね、持ってる武器だけ見ると、なんか先入観が結構あったりするから、結構難しいんだよな、この国。いや、こっちかなー、ちょっと。星5放棄の方迷うな、二択今。じゃあ皆さんよろしいですか。はい、はい、それでは皆さん回答の方お願いします。せーの。アンジェさん、逆術フリーナ、ゆかきイラン。マスイさん、ヌビレットアヤト、ゆかきイラン。セラミさん、ヌビレットフリーナ、ナナフィッシュルということで、いや、もう男のモノハイドロでしょ。男のモノハイドロ。ヌビレットの固有テンプ1ミリも生きてない。いや、ココミにもありかなって思った。正解の方こちらです。ココミフリーナユカキイラン。いやー、くそー、モノハイドの違い。いやこれですよね。並びに騙されたわ。モノハイド、最近のモノハイドって言ったらそっちですよね。ちなみにさんもマテさんもヌビレットに毒されすぎだ。毒されすぎだ。いるだろう。こいついたら原神クリアなんで。いけるやろうと思うんでしょ。そうだわ。なんかこれがなんか今そうですよ、モノハイドロっつってやってるわ、うん、みんな今話題の、まあ普通にちゃんと強いモノハイドロですからね。これココミが前で殴ってるからね、問題ないよね。いやー、ココミかどっちかで迷ってたから、うわー、惜しい。悔しいな。でも最終結果としてはアンデさん17ポイントで優勝ですね。ありがとうございます。素晴らしい。いやー、前回は本当にアンポンタンな回答したからね。リベンジ達成。
いややったぜ。さすがでございます。はい、ということで今回は心境螺旋武器クイズこちらやっていきましたが、いかがだったでしょうか。まあまあまあ余裕っすよ。まあ、うん、全体的に回答率は高かった気がするね。やるために螺旋ちゃんとやろうって思うんですよね、本当に。本当に思いはするんだよね。思いはする。一旦ね、うん、腰が上がらない、うん、気持ちは螺旋言ってるから。気持ちは戦ってる毎日。ということで、まあぜひね心境螺旋攻略の際の単語の一つにしていただければ幸いです。行くか。じゃあ白目さんはこちらのパーティーで攻略ですかね。結構過剰すぎる。ユニットフリーのこっち。ユニットフリーのフィッシュルで攻略お願いします。これかも、これ。まあ気が向いたら配信とかでやっていただけると幸いです。それでは今回遊びに来ていただいたアンジェさん、マスイさん、シラナミさんのチャンネルは概要欄の方に貼っておりますので、ぜひぜひそちらから皆さんのチャンネル登録の方よろしくお願いします。お願いします。お願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバイ。ありがとうございました。ありがとうございました。